ちは、トリスです。今日は低糖質プロテインバー勝手にランキングやっていきたいと思います。プロテインバーって本当に今いろんな種類出ていて、日頃にタンパク質が取れて便利ですよね。私ね、今絶賛ケトジェニックダイエット中なんですけど、そのケトジェニック中にも食べれたらいいなと思って、低糖質のプロテインバーに絞って選ばせていただきました。それでは行ってみましょう。はい、それではランキング第4位、こちらの森永さんのウェファーバニラ味。こちら PFC がタンパク質 10g、 脂質が 12.1g、糖質が 9.1g です。これね、これからちょっとローカーブダイエットやってみたいなっていう方に非常におすすめかなと思います。ウェハースになっていて、間にバニラが入っていて、結構ね美味しいんですよ。これからダイエットしたいな、ちょっと低糖質意識したいなっていう方にはおすすめかなと思います。第3位、マックスバリューのプロテインバー。こちら PFC がね、タンパク質 15g、 脂質が 10.4g、 糖質 5.8g、 すごいですよね。こんな結構ぎっしりなチョコロ入っていて、糖質がたったの 5.8g。 実際に食べてみたんですけど、普通のチョコレートバーとしても優秀なくらい美味しかったんですね。脂質が結構ね入ってるんで、ケトジェニック中で、ちょっとね脂質取りたい方にとってもねおすすめなんじゃないかなと思います。第2位、森永のベイクドビタ味。こちらタンパク質 16.2g、 脂質が 12.9g、 糖質なんと 4.4g。 すごくない？すごいですねこれ。タンパク質の量もねいいんですけど、油もねしっかり入っていて、糖質を 4.4g までどうやって抑えたんだってちょっと思っちゃうくらいね美味しいバーでございました。これもね、ベイクドビターで非常に食べやすくって、ポロポロしないっていうのも私は非常に気に入っております。あとね、脂肪燃焼と糖質の燃焼をね助けるビタミン B 群もしっかり入っているっていうところもポイントが高かったです。はい、それでは栄えある第1位、こちらのニューハミ味覚糖シックスパックケト。はい、こちらですね、もう日本で知らない人はいないんじゃないかっていう、バズーカ岡田先生の監修のケトジェニック向けのプロテインバーということでね作ってらっしゃいますので、もう絶賛ケトジェニックやってる私としてはもう大変喜ばしい、もうあがめたくなる商品でございます。こちらの PFC マジで最高です。タンパク質 20g、 脂質 5.3g、 糖質 3.3g、 すごいですね。これでもこの1枚に 20g タンパク質入ってるってって思ったんですけどね、本当にびっくりしますね。でそしてね、この脂質 5.3g、ケトジェニックとしてはちょっと少ないんじゃないかって思うじゃないですか。なんですけどね、こちらのね脂質はなんと中鎖脂肪酸 MCT オイル、こちらが 2.0g 入ってるらしいです。もうケトジェニックにね MCT オイルというのは欠かせないアイテムですので、こちらをね食べることによってしっかりといい脂質が取れて、かつ糖質を極限まで抑えられるというね、そういった夢が実現するケトジェニックのバーになっております。もうね、普通に美味しくて止まりませんでした。もう延々と食べられそうな勢いなくらい私はすごく気に入っています。もう岡田先生ありがとうございますって感じでね、私はこれを食べて引き続きケトジェニック頑張っていきたいなと思ってるところです。ということで、勝手に低糖質バーランキングさせていただきました。この動画が参考になった方はいいね、チャンネル登録よろしくお願いいたします。みんなで健康的に綺麗に痩せて頑張っていきましょう。ありがとうございました。